愛知県緑化センターに来ました。ここは雪柳と桜のコラボが見れるということで有名なんですけど、今日はちょっとあいにくの曇り空で、桜も五分咲き情報なんでちょっといまいちかもしれないですけど、一応行ってみたいと思います。はい、緑化センターの第二駐車場に来ました。第二駐車場ですね。で、ここが雪柳の場所になりますんで、すぐ目の前ですね。ああ、桜はやっぱり五分咲きって感じですかね。こんな感じですか。はい、この高台からちょっと見下ろした感じが綺麗と思いますね。雪柳がすごい満開ですね。すごい雪柳綺麗です。すごいな、もこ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 ですね。桜が五分咲きって感じで、ちょっと天気と合わせて残念ではありますね。は割といい感じになりつつあるんではないでしょうか。日本庭園っぽい作りになってますけど、ツツジが逆に見ごろでめっちゃ色が濃く出てますね。ちょっと雨っぽい時の方が色は濃くなるところはありますけど、いい感じになってますね。ツツジも綺麗ですね。紫が鮮やかです。まだつぼみのものもありますね。あ、すごい綺麗ですね。はい、こんな感じでしょうか。はい、天気もいまいちで、ちょっと花も五分咲きぐらいだったんですけど、
まあ、部分的には、まあ、いい感じに見れたと思います。ちょっと曇りで白い、被写体ということで、露出はプラス2にしてちょっと明るめに撮ってみました。どうでしょうか。こんな感じで終わりたいと思います。